レイちゃん、はい、今シーズンお疲れ様でした。お疲れ様でした。お疲れ様でした。ご威嚇です。ご威嚇って言うしましたね。いや、ひどいですね。いや、もうでもしょうがない、はい、でも結局最後まで全試合見てますわ。スケジュールありました。いや、素晴らしいです。僕は全試合は全部見てないですね。まあ、夜勤もあるしね。夜勤もある夜勤もあるしね。いや、でもどうでしたか、松井監督。もう KG さんの中でしょうがないっすよ。もうしょうがない。あれは誰でもしょうがない。もういいところもあったじゃないですか。いいところ、例えば俺は佐藤龍星。あ、そうですね、それはそうです。あと、うん、タムイチ。あ、タムイチ、そうですね。俺タムイチはたまらん。タムイチたまらなかったですか。だってずっと配信で見せたじゃん、はい、絶対初球ボールで最初のバッター、フォアボール、絶対フォアボールっていうのがなくなったじゃん。なくなった。もう来年8、9イニング任せていいと思いますよ。あ、そうですね、それは確かにそうかもしれないですね。楽しみ。俺は可能性が出てきました、ね、やっぱここのね、なんかこのクセッケがね心配ですけど。あれ、クセッケ心配ですか。いや、心配。流星もかっこいいわ。いや、そうですね、流星はね、本当に目が良くなりましたね。いや、目が良くなった。なんか良くなった、本当に。あとは外野ですね。外野ですね。ヒルマいいね。ヒルマいいでしょ。やっぱヒルマですよ。ヒルちゃんは来年ちょっともう固定で。そうですね。あと中身が枠。あー、出た、大阪桐蔭。中身が枠、ただちょっとどうでしょう、これ来年指名打者で使っていく。あー、いいじゃないですか。はい、来年一個ちょっと中身が枠でも注目して。66本打ちますよ。66本背番号、背番号打ってもらいましょう。夢のあるワンシーズンだったな、はい、そうですね。まあ来年につないでほしいですね。あとここでは言えないですけど、はい、ちょっととんでもない俺のメモを見せます。僕がこの時期必ず人を知れずやってることを後で見せます。何でしょう、すっげえ気になる。年俸の一人契約公開地味。まあ年末ちょっとまた YouTube 読んでください。ぜひぜひよろしくお願いいたします。ということで、さようなら、ライオン。君が勝利の女神さ。